ここが鑑賞席ですかね。潮騒のクライマックスシーンが撮影されたそうです。これ吉永さんと浜田さんですかね。これはそうみたいですね。まあ、私見てませんけど。上まで登れるようになってるんですよね。まあ、露骨のコンクリートの建物なんですけど、ここからの眺めがいいですね。ちょうど見晴らし台みたいになってます。ちょっとまあ木が多いんでちょっと見通しは良くないですけど、まあ潮騒のクライマックスシーンが撮影されたところですから、一応ちょっとぐるっと回ってみましょうか。これはどこで撮影されたんでしょうかね。1階か2階かどちらかだと思います。ここが1階。今日3階まであるんですよね。ちょっと2階行ってみましょう。ここが2階。どうもここみたいだな。この窓がなんかさっきの写真の窓に似てますね。この2階ですね、多分この場所で撮影したんでしょう。こちらに吉永さん、今私が立っているところ。3階は全然狭くて、ここまで来るのは大変だった。急な坂を登って息を切らして切らして、お年寄りの方は無理ですね。ちょっと この2階で撮影されたようです。この場所ですね。この場所です。はい、こちらもこちらも可能性はありますね。あ、ここで火、ここで火を燃やして飛び越えてこいとはどうのこうの。あら、じゃあここですね。ここの可能性ありますね。ここで撮影されたかもわかりませんね。ここなんかあの焚き火みたいに火焚けますね。なんとも言えません。はい、
だけじゃどうなんだろう、ちょっと半ズンってしませんけどね。はい、はい、とりあえず鑑賞的でした。鑑賞的じゃないですね、鑑的賞ですね。はい。